ST マイクロエレクトロニクスのビデオプレゼンテーションをご覧いただきありがとうございます。今回はオペアンプの選び方についてご説明いたします。はじめに ST のオペアンプのラインナップをプロセス別にご説明します。ST のオペアンプはプロセスによって大きく4つに分かれています。従来から市場で汎用的に使用されている製品は、バイポーラプロセスと JFET プロセスを使用しています。高耐圧、低ノイズといった特徴があり、多種多様なアプリケーションに採用されています。次に、5V の CMOS プロセスがあります。こちらは、携帯電話などバッテリー駆動アプリケーションに最適なプロセスになります。低消費かつ低バイアス電流を特徴としており、センサー信号の増幅回路などに最適なプロセスになります。そして、新しく開発したものとして、16V の CMOS プロセスがあります。CMOS プロセスで、かつ高耐圧という特徴を生かし、テレコム系、車載アプリケーションに最適な製品です。5V の CMOS プロセスと同様に、低消費、低バイアス電流を特徴としています。今後、ST では新しい 36V 耐圧のバイポーラプロセス品を開発予定です。こちらも車載、産業用アプリケーションにふさわしいプロセスであり、順次新製品に採用予定です。こちらはゲインバンドウィズ、利得帯域幅積を縦軸、ICC、消費電流を横軸にとったチャートになります。一般的にゲイン帯域幅積が上がる、つまり高速のオペアンプになればなるほど、消費電流は上がる傾向になります。こちらのチャートのように、一番低消費の製品は、左下の TSU101 で ICC が 587A、ゲインバンドウィズは 8kHz です。また、一番高速のオペアンプは右上の TSV991 で、ICC は 1.1mA、ゲインバンドウィズは 20MHz になります。こちらは横軸に入力オフセット電圧を取ったものです。オペアンプのオフセットとは、入力が0の時に出力に現れる電圧、出力オフセットのことを言います。この原因は、オペアンプの入力部の作動アンプのトランジスタ特性のズレによるもので、完全にゼロにすることは困難です。このオフセット値はデータシートでは入力換算値で表示され、入力オフセット電圧と言います。入力オフセット電圧は設定したゲインによってゲイン倍されますので、そのまま出力信号の誤差となります。よって、入力オフセット電圧の小さいオペアンプを高精度のオペアンプということができます。スライドを見ますと、左下の TSZ121 が一番入力オフセット電圧が小さく、5マイクロボルテージです。この TSZ121 はゼロドリフトオペアンプと呼ばれ、入力オフセット電圧も小さいのですが、温度に対するオフセット変化が非常に小さいのが特徴です。入力オフセット電圧は小さいことに越したことはないのですが、一般的には汎用アンプに比べ高価ですので、アプリケーションの精度要求に合わせて選択していただくのが良いかと思います。ウェブ上での ST 製品の選び方ですが、ST.com のプロダクトセレクターを使用して製品を選択することができます。オペアンプ製品のセレクター画面で、必要なチャンネル数、電源電圧、必要な帯域、入力オフセット電圧、レールツーレール、パッケージサイズなどを指定していただくと、条件にマッチしたものがフィルターされて画面に表示されます。
また、ウェブページの右上にクロスリファレンスの入力ウィンドウがあります。こちらに他社製品の型番を入力していただきますと、同等製品が表示されます。表示されないものについては、プロダクトセレクターを使用して、同等製品を検索していただけます。ST.com のウェブページだけではなく、スマートフォンアプリを使用して、製品を検索することも可能です。Android、iOS に対応したアプリをご用意していますので、アプリストアなどで ST オペアンプと検索していただくと、無料の製品セレクターアプリがダウンロードできます。続いて、製品型番の見方について説明します。ST の製品型番として TS から始まるものは、それぞれの製品の特徴を表しています。TSV6 であればマイクロパワー製品で低消費なもの、TSV7 であれば高精度の製品シリーズということになります。他社とのピン互換品として LM で始まる製品もあります。次に ICC、消費電流値によって0から9までの数字が入ります。低い数字のものがより低消費の製品となります。その後、数字の9が入るものは、位相補償コンデンサを調整した製品です。ICC を低く抑えながら、利得帯域幅積を伸ばした製品ですが、ユニティゲインでは使用できないという制約があります。その次がチャンネル数になります。0、3、5、がつくものはシャットダウン機能付きの製品です。数字の後の A は VIO 入力オフセット電圧の選別品になります。次に Y がついたものは車載グレードの製品になります。最後から2つ目はパッケージの種類を表します。そして最後の T はリール梱包品を表します。最後にパッケージとグレードについて簡単にご説明します。左に示す LM2904PT という製品は民生グレード品のオペアンプです。この製品を車載製品に使用する場合、車載グレード品を選ぶ必要があります。その場合、車載グレードを示す Y のサフィックスが入った製品を選択します。この車載グレード品はAEC900、TS16949 といったオートモーティブ集積回路のための各種信頼性試験の認定基準をパスした製品であり、高信頼性の製品になります。次に、右側の小型パッケージ品を使用したい場合、LM2904DT は SO8 パッケージ品ですが、サフィックス S の小型 MSOP パッケージ、サフィックス Q2 のリードレスの DFN パッケージを選択することによって、実装面積に制約のあるアプリケーションに使用することができます。ご視聴ありがとうございました。オペアンプの選び方についてご理解いただけましたでしょうか。より詳しい情報は、弊社公式サイト st.com をご覧ください。